なんか調べたんだけど、割と中高年の女性中高年まさに今回のに限らずのもっと前から、コロナとかになる前からそういう高熱の後に鼻が効きづらくなるみたいなの症状がありますとか、いくつか原因があったりするんだけど、中高年の女性に割と多い傾向がありますっていう、なんかクロちゃん、お医者さんのホームページ。クロちゃん、なるほど、まさにそれだわ。ベルボーが我々ベルボー2本しかなかったよ。1週間早く来たの。そうなんです。そのせいで熱の途中で来て、あれいつもなら来ないのに。やろう。大感じだね、なんか生命の危機を感じたのかな。2本ある。2本しか。それでなんかであと丸、あでも1個だ。なんか違う周期がおかしくなってびっくりした。コロナは存在しませんからのあるじゃん。コロナ存在しませんからの。違う。保険金もらうために PCR 打ってあれだ。撮影の準備ができないのがさ、きついから、そこ次第。これでもう本当絶対コロナ陽性反応は受けてはいけない。りょうこちゃん。黙ってよくなったけど。大曽根りょうこちゃん。仕事休むのに熱出た。そこ休まないといけない。何やる？ぐらいじゃいけないんでしょ。太鼓叩こう。何する？あ、エビちゃんどうも。はい。じゃあバダからいきましょうか。まさかのバダ。久々の。どういう夫人が。夫人はどうする？言うなでも。どうせ後でぐるっとするんだよ。マッキーがやっぱり何がベストだったんだっけ？3番がベストだっマッキー3番の忘れてきちゃったな。私メンタルが一番強い人が3番に行くのがいい。た。メンタル順。さとこさん全然じゃなかった。いやできてなかったんだな。5人いるからドンさん兼ジャンベにだけ。ああ、めったにない人数。最近では珍しい。珍しい。これ僕の後頭部が映ってる。そやな、もじゃのいやこれさっきちゃんと放送禁止の後頭部が。違うもじゃね映ってる映ってるから今そのドゥンドゥンのセットに合わせてアングルを決めてるんでもっとねそっち行ってまだ行こうかじゃあ。そうだ、後ろから元気にが聞こえるというなんかジェンベの人映ってないよ。いいよ。全員入るの多分無理やね。うん。高いね。なんか椅子が高い。でもだいぶボヨンボヨンで、ライブみたいの全員で聞こえなかった。いや高いってリングの高さが高い。
ディングの CD の終わり方みたいな感じ。シードリ公園なんかもう現地のもう本物の本物の終わり方みたいだけど。こんなでって終わる。いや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 、あえてなわざといろんな人が通り過ぎて行って結局クロちゃんと涼子ちゃんだけ今いろんな人があれも挟めばいいじゃん。べあ、ベも挟むじゃん。べを挟めばいいじべああべそうだね。ショフがあると変われるのかな。うんだからマッキーが自分でショフなすれば、あ、ショフやってくれる。なるほど。ゃん。なるほど。ショフやれってするんだ。いいんだよいいんだよ。私の言う通りにしなさいっていうことでいいんじゃない。さあショフをしなさいですよ。さああなたショフをしなさい。ショフしてから話題になったり、ショフしてからショフ挟んだらいけることだもんね。なるほどな。そうもうすべてはマッキーの指示通りに。待ってちゃダメなんだね。待ってなくていい。逆に言えば。もう一回やるじゃん。はい。はい。いいもんで大丈夫。大丈夫です大丈夫。もうじゃあルンルンもあんまり好きじゃない。いや全然そういうわけではあんま得意ではないですもうじゃあ何が得意なんだっけ。これマナカとかあ、マラかな。シュールでしたシュール
この間アンファカバ行こうとしたって言ってた。ウケる。マッキーいいやん。でもなんかアグレッシブ。今日いい感じじゃない？アグレッシブが挟まるとなんかちょっとわかる。うんうん。やっぱバダだけやってる。バダの点があるとなんかやっぱよくわかってない。でもなんかマッキーがこのリードを取ることによってすごいいい感じにまとまるよな。まとまった気がする。実はマッキーがいいのかも。指揮者としては。マッキーね結構そういうポジションがいいのかもしれないよ。こんなにリーダーシップ実はリーダーシップ取るのが向いてるかもしれない。ついてこいって感じだ。ついてこいって感じ。迷いがない。率先で間違う。間違っていや結構良かった。かなり有機的なドゥンドゥンバイじゃん。今まででこんなことあったっけ2度でみたいな。こんな長く続けられるんだ。あ、そうだね。大体ポシャル。あ、ポシャルか楽しいから長かったってことだよね。そうだね。結構。じゃあもじゃの好きなマラカやるかあと3分だけ。3分もやってない。やろう。マラカでちょっとだけやりますか。ちょっとだけやろう。じゃああれ。今後にそうか。今後にとるんでパソンテでやって。今いろんな人が通り過ぎて、クロちゃんとともちゃん。
クロちゃんってどなたですか？クロちゃんってね、福岡のめっちゃ長くやってる人で、何一つ出てこない。みなちゃんのせい時間なくなっちゃうよ、そんなクロちゃんの話してたら。クロちゃんじゃあ始めちゃいます。いいよ。サムさんも最後来てくれて、ドゥドゥーバーめっちゃかっこよかったってともちゃんが。マラカ嬉しい。はい。あ、りょうこちゃんはハンマーダルシマーの練習を中断して見てる。終わりまーす。りょうちゃんのなんかハンマー知ってる？なんか前に